ホスト OS 側で使われているインターフェースになりますので、ここで今使っているマップルマップでは、無線 LAN と有線 LAN が2つありますので、これを例えばそのゲスト OS のネットワークと紐付けるといったことが設定できるようになっています。アダプター234というのは有効になりませんので、必要としてこれを有効にすると、ゲスト OS までゲストのネットワークが使えるというものです。あとポートというのがあるんですが、これは USB とかシリアルポートを設定できまして、手こずれは無効になっているので、必要に応じて有効にしていただくと、例えばそのホスト OS 側に接続した USB メモリをゲスト OS 側に読ませたいとかいうときは、ここを有効にしていただいて、さらにデバイスを、例えばこれ出てくる USB デバイスを狙って、追加をしていただくと、USB、これ今ちょっとイーサネットのアダプターにしましたけど、ここで、例えば USB メモリを追加するとか、いったことをしていただければ大丈夫です。これ削除しておきます。で、あと、シリアルポートに関しても、デフォルトでは無効になっているので、有効にして、今後1とかになりますので、使っていただくと。あと、共有フォルダは後でもご紹介しようと思うんですが、ホスト OS 側のフォルダをゲスト OS から見えるようにするという場合は、これを選択して、どこを表示させたいかというのをパスワードで設定してあげるということですね。あと、リモートデスクというのは後でお見せしますけれども、設定はここで実は有効にするってやると、RDP のサーバー機能が有効になって、リモートでアクセスすることができるということです。で、ページの方は先ほどの方に戻っていただくので、19ページですかね。で、設定が終わりましたので、起動ボタンを押します。で、そうすると、キーボードのキャプチャーが有効ですので、メッセージが出てきますけれども、これは先ほど設定したホストキーに関する、注意点ですね。この後、キャプチャーをされる、ゲスト OS の方にフォーカスされると、この一番の左、これコマンドキーですね。左コマンドキーに今、ホストキーが割り当てられているので、左コマンドキーで、切り替えてくださいねというようなメッセージになります。で、これは OK をするですね。ちょっとまた、プロフィタが出てきましたね。あ、シーデルも動画を見てなかったですね。コマンドキー。持ってからですね。でこれはオープンソラリスの CD を入れたときと同じ画面ですが、こちらで、今出てますので、これでインストールしたければ、このインストールちょっと時間かかるので、実際にはこの画面はこれまでにしますけれども、じゃあ他のところで何があるかというのをちょっとお見せしたいんですけれども、ちょっと拡大してですね、スライドの方にもあるんですが、21ページだと思います。右下のところにこれたくさんこうアイコン並んでます。で、ちょっと紹介すると左側から行くと、ハードディスクの状態ですね。アクセスしたときはチカチカしますし、CD の方もチカチカしてますね。CD の方の状態、フロッピー。で、ネットワークのインターフェースの状態というのは確認できますね。で、USB、先ほど無効にしてしまったんですけど、有効になっている場合はここでデバイスを選択できる。あと、共有フォルダを設定した場合は、ここで。あと、マウスのアイコンとキーボードのキャプチャーの状態がここに出てきます。であと、先ほど設定したホストキーでも、右側の方の一番下に出てますので、左コマンドキーですね、これ割り当てたものっていうのを忘れてしまったから、右下のウィンドウを見ていただくと、すぐ分かるというものですね。であとですね、CDM のマウントをインストール終わった後に解除したいという場合もあると思うんですが、もちろん OS 側からエジェクトって言って、エジェクトするっていうのも必要なんですけども、仮想マシン上からですね、このホスト OS 側からはマウントを解除したことになってなくて、CDM が挿入されたような状態になっているということになりますので、その場合は、この
CD-ROM のマウント解除というのを選ぶと、今の CD-ROM を突然マウント解除したようになったので、OS の方が落ちちゃったわけですね。CD-ROM を読み込んでたときに、イジェクト、普通のパソコンでいうと CD-ROM を取り出したというような状態になります。まあ、こういうことができるんです。で、あとは、ね、スナップショットっていうのを、まあ、その前ですね、この前に電源オフと状態を取ったので、ここでバッテンボタンを押しますと、こういう画面が出てきます。で、何かと言いますと、先ほどちょっと、まあ、実際にやってみちゃったんですけれども、一番下は仮想マシンの電源を選ってまして、これは完全にもうパソコンの電源を、落とす。実際にはですね、電源ボタンを押すというよりも、電源をこう引っこ抜いたとかですね、電源ボタンをこう長押ししたというような状態が、この電源を落とそうとします。で、真ん中のシャットダウンシグナル送信というのは、ソフトウェア的なパワーオフですので、パソコンの電源ボタンを押すと、最近の OS ですと自動的にシャットダウンプロセスが走るというのがあると思うんですが、その信号を送ります。で、一番上は仮想マシンの状態を保持というのは、まあ、ハイバネーションという感じですかね、今の状態を保存したまま、起動中であっても、そのまま、次回から、その落とした段階の状態を維持してくれるというようなものです。で、この他にスナップショットというのを取ってあると、スナップショットの状態に落とすというのは、この画面の方に。スライドの方に出てますけども、そういった場所も、で、まあ、これでちょっと電源を落としてですね、スナップショットを取りたい場合、例えばアプリケーションを、とあるアプリケーションを入れる前に、保存をしておきたいといった場合に、スナップショットを取っておくと、すぐに、元の状態に戻せる。例えば新しいドライバーを入れて、動かなくなったっていう場合は、まあ、普通のハードウェアにインストールした OS であれば、結構手間なんですね。シングルユーザーで起動してとか、飲み込まないようにとか、フェールセーフで起動してとかっていうのもあると思うんですけども、バーチャルボックスであれば、スナップショットを取っておけば、例えばここでインストール、まあ、スナップショット1と言いますけど、インストール完了とですね、名前をつけておいて、で、今度はまた、実際起動、まあ、起動した風にちょっと想定していただきたいんですけど、実際に起動して、なんかアプリケーションなりドライバーを入れたりとか、でアプリちょっとインストールしたと、まあ、こんな感じでどんどん増やしていくことができるんですね。ただしこのスナップショットなんですけれども、こうやってどんどん追加していくことができるんですが、特定の例えば何個かスナップショットを取った後にアプリ A の状態に戻りたいなっていうのは残念ながらできないんですね。これアプリ A の状態選択できるんですけども、この状態で起動してもやっぱり最新の状態で起動します。で、他社の製品ですとこの辺が枝分かれできるようになってまして、アプリ A から別のスナップショットを取ったりとかってできるんですけども、現在のバーチャルボックスは残念ながらたくさんスナップショットは取れるんですけども、これ枝分かれができないというところが制限事項ではあるんですけども、今一応取っておくと、そして、もし元に戻したければ最新の状態をですね削除するということができますので、こちら削除していただければどんどん、元の、ね、状態に戻れるということですね。それができます。で、あと、ベスト OS を削除したい場合はですね、ここで削除ボタンというのがあるんですけども、この状態で今削除ボタンを押しても元に戻せませんよというのが出てくるんですけど、実際にはですね、こういうエラーメッセージが出てきます。で、エラーメッセージが英語なんで何が起きたかちょっとびっくりすると思います。も読んでみると、実はスナップショットが2個あるから削除できないんだというふうに言ってるんですね、これは。で、じゃあ、スナップショットがあっちゃいけないんだということで、これをバッテンして削除していきます。で、この状態で削除と選びますと、まあ、削除できるんですね。で、ここで削除したのは、実はその OS の、まあ、OS というか、仮想 OS のメニューがなくなったというだけになりますので、ハードディスクを例えば10ギガ割り当てたら10ギガの部分が削除されてない状態になっています。で、削除したい場合は、ファイルのハードディスクマネージャーというのを選んで、ハードディスクですね、先ほど設定した、ハードディスクを VDI と書いてあるファイルを選択して除去という